残り10分を切ってきました。なんとさあもう残すところ時間がない、急ぎたいところです。あと 1,2 回はチャンスがあると思いますからね、ええ、そこにかけてほしいですね。そうですね、なんとここで同点。いや追いつきました、来ましたね。山岸もう一度中央、トッティ、この攻防、細貝、ロビーキーン、裏を狙うカイトのシュート、ゴール決まった。トッティ、この攻防、細貝、ロビーキーン、裏を狙うカイトのシュート、ゴール決まった。さあ今試合が始まりました。ポルト対ベンフィカ、伝統のマッチ。解説七海さん、実況はジョン・カビラでお届けしてまいります。七海さん今日はよろしくお願いします。ゴール、前半立ち上がり早くも先制、ポルト対ベンフィカ。伝統のマッチ。解説七海さん、実況はジョン・カビラでお届けしてまいります。七海さん今日はよろしくお願いします。ゴール、前半立ち上がり早くも先制ゴールが決まりました。左来ましたよね。引き続き後半その行方見てまいりましょう。ニューウェルスが前半終わって1対0リードで折り返します。ではセカンドハーフ見ていきましょう。リストからポンセ、グラミーニ、スルーパス、どうだ、シュート、ゴール。これで差は2ゴールになりました。スルーパス、どうだ、シュート、ゴール。これで差は2ゴールになりました。バンデルウィール、ベンレ、打っていった、強烈シュート決まりました。アギレガライ、このパス超えるか、絶好の位置です。トッティー、